こちらの餌を使ってね、サンマ釣りをしたいと思います。いたわ。でかいの来た。でかい。登れるの。いや、でかいやついけるかな。絡まるって絡まるからやめれって絡まるからやめれっていや絡まったでよ。これでかいんじゃない？そんなんでもなかった。まあまあ先ほど撮ったこのサンマ、すごいね、取り立てすごい光ってますね。輝きがすごいです。ピカピカっと。これを焼きたいと思います。
ぱいある。やったかな。どうなの。めっちゃいいかな。塩をねかけます。いい感じだね。お、焼けてるか。うまいっすね。もうちょい焼いた方がいい。いい感じになってきたね。これはね。うん。皮がうまいですよね。皮。ではさよなら。セラマッティング。